さて第6船着き場です。第二椿はまだ花がついてますね。新しく花が咲いてるような気がします。これ花が長いね。もう青葉も出てるけど花が長いです。このピンク色の花がね、まだ新しいですよね、これ。そして花水木。さあ第三椿ですね。第三椿はもう花は完全に終わってます。アジサイがもう花がつきましたね。花がつきましたよ。アジサイの季節になりそうですね。5月ですか。5月。もう春も終わりです。